じゃ、こんにちは。さあ、ドジャースおめでとうございます。はい、おめでとうございます。ね、大谷選手も山本投手も、はい、ね、おめでとうございますね。たった先ほどドジャースが勝利しまして、ワールドシリーズね。そうだね、7対6というね、すごいね、大逆転で。この試合もね、いろんなことがあって、はい、まあ、序盤はヤンキースのペースでずっと進んでたんですけどね。いや、もう、じゃあ、昨日11対4だっけ、うん、まあ、それで今日を迎えてね、はい、いや、ヤンキースこれ当たってきたし、うん、これはやっぱ手強いぞって、やっぱちょっと違うぞっていう風な、ね、まあ、そんな感じを受けたんだけども、うん、なんかこうね、今日ね、だからその第一打席、ジャッジも一人ランナーを置いて、うん、先制ツーランだよ、うん、ようやく出ましたという、ね、うん、みんな待ってましたっていうような一発でしたね。で、続く4番のチゾム、うん、もうソロホームランでいきなり3点先制したんだよね、うん、で、もう序盤で5対0になった、うん、あ、これはまあコールというエースピッチャーかな、ヤンキースの、うんうん、まあ、投げてるし、あ、これでロサンゼルスまた向かうんだなっていうふうに、うん、まあ高くって見てたんだけども、だって3回の時点で 5-0 ね。そうそうそう、はい、で迎えた5回表、うん、まあ先頭打者ヒットで出て、うん、その後からだよね、いろいろ起こりましたね。ジャッジが何でもないセンターフライをポロッと落としてね、まああれでも落としたっていうか、目がもうそれてたね、あれ一塁ランナーに。あ、ランナー気になってる、気になってるって気にする必要もないんだけどもさ、はい、ちょっと目がボールからそれてて、うん、でキャッチ損ねて、まあ一二塁になり、うん、でショートの三遊間深い位置に飛んだやつを、まあ、ショートがサードに悪送球したんだよ ね、 そうですね、まあ、これもエラーになって、これで満塁になっちゃうんですよね。そうなんだよ、ノーアウト。そうそうそう、で満塁になり、うん、もうそっからだよね、うん、ツーアウト満塁まで行くんだよね。そう、その次のラックス選手、大谷選手を三振でツーアウトまでスッと行くんですけど、あ、まあこれで切り抜けたかなと思ったんだけども、うん、ベッツの一塁ゴロ、うん、なんでもない一塁ゴロをちょっとね、不規則な回転だったんだよ、はい、あれね、不規則じゃなかったら普通ファーストって前に出てきて処理してベース埋めるんだけど、はい、不規則だからイレギュラーに備えて慎重になってんだよね。ファーストピッチャーのコールがベースカバー諦めてたんだよ、もう。ああ、なるほど。当たりが当たりだけに、うん、ああもうこれは踏めるなという、もう高く食って、まあ、それからだよね、うん、それがミスになって1点をやり、うん、フリーマンがセンター前タイムリーね、うん、4番の誰、ヘルナンデス、あ、ヘルナンデスがセンターオーバーのツーベースで同点に追いついたという、ね、もうね、びっくりするぐらいの失点の仕方なんだよね。もうミスがミスを呼んでじゃないですけど、雰囲気が一気に変わりましたよね。そうでね、コールもなんていうの、人のミスだと別に自分の責任じゃないし、やっぱ抑えてやろうという気になるんだろうけども、ベースカバーを忘れたという、しなかったという、これ初歩的なミスが精神的になんか重くのしかかったね。やってしまったっていうような、やってしまったなっていう、もうその後やっぱ投球の力がなかったもんね。うん、だけどやっぱこのままでは負けれない、まあ、ヤンキースも1点を勝ち越すんだよね、6回にね、6回にね、まあでも早い回に追い越したから、1点取れたから、うん、あ、このまま逃げ切れるかなと思ってたんだけども、うん、8回だよ ね、 そうね、8回、まあ、また満塁を作られ、うん、センターに犠牲フライ、うん、でサードランナータッチアップ、セカンドランナーもタッチアップ、うん、で1、3塁ね、ね、でまたベッツかにセンターフライ、はい、この時はもう満塁になっちゃうんですね。そうそう、それで、うん、で、まあ、大谷のなんていうの、守備妨害というか打撃妨害、ね、うんうん、で一塁に歩きみたいなね、そういうのがあってね、うん、そういうのがあって満塁になり、まあ犠牲フライ2つで、うん、まあ、逆転するんだよね、ね、やっぱね、強いと思うのはやっぱ相手のミスに乗じて、まあ、5回には同点に追いつき、でそういう打撃妨害があって、また犠牲フライ2つで追いつく、逆転するという、うん、やっぱりね、
卒がないというか、相手のミスをずっと待ってるというか、強いチームは。でもした時には襲いかかるというようなね、まあ非常に隙がないというね、まあそういうチームだなっていうふうにドジャースはね、うん、思ったけども、だけどヤンキースの方は地元であれだけのミュースをして、相手の胴上げというか相手の歓喜を見なきゃいけなかったっていうのは、非常にニューヨークヤンキースのファン、そして選手たち辛いだろうなと思うよね。いや最初ね、序盤こうおせおせで勝ってたっていうところもあるし、はい、その逆転、同点にされるっていうのがね、うん、自分たちのミスっていうのもあって、まあそうだね、なおさらですね、うん、さらにさっき言ったね、投げてたコール投手、はい、っていうのもあるし、今日やっとホームランの出たジャッジ選手のミスっていうのがまたこうね、乗っていけなかったところですかね、まあ、ジャッジもね、8回裏にワンアウトからツーベースを打ってね、うん、チャンスを作るんだけども、まあ追いつくことができなかったというね、うん、まあ意地は見せてくれたんだけども、やっぱ初歩的なミスっていうのが3つ続いたっていうのはね、非常に致命的だったかなという。だから勝ってても、うん、ゲームを進めててもやっぱこれは絶対勝ちに結びつけなきゃいけないというさ、なんかこうプレッシャーになってたよね、うん、もう序盤なんて、5対0の時なんかよしもう怖いもんない、いけいけみたいになってたんだけど、やっぱミスで失点して同点に追いつかれた、そっからはもう雰囲気がめちゃくちゃ悪かったね、うん。それと残念なのが、これヤンキースが勝ったら地元に帰ってドジャースに帰、ロサンゼルスに帰って山本由伸だったんだよね、先発が。なるほど。だからそれを見てみたかったなと思うけども。いや本当ですね、本当ね、まあそれが一つ残念だったっていうことと、うん、でもやっぱこう大谷がね、うん、夢を求めて移籍をして、ね、そうですよ、ね、その1年目に夢を叶えるというね、移籍してね、ほんとね。で山本、一説によると山本もなんかこう大谷の誘いで、うん、一緒にワールドチャンピオンへというようなことでっていうような形でね、もう1年から夢を築き上げてきたという、うん、じゃあモチベーションどうなるんだと。そう、そこですね、うん、でだから見てみたいのはやっぱピッチャーでのワールドシリーズでの登板 だとか、うん、ピッチャーとしてのその、まあ、ピッチャーしか取れないんだけども、サイ・ヤング賞とかね、うん、最多賞とか、うん、まあ、こういうふうな夢に変わっていくのかなっていうような、うん、まあ、そんな感じもするし ね、うん、もう本当ね、この間侍ジャパンでね、はい、世界で優勝したっていう、はい、それも一つの夢だったと。そうだね。で次はワールドシリーズで優勝するって。翌年だよ。もう叶えてしまいましたから。まあ翌年じゃなかったか。そうじゃん。違うか。ちょっと一個空いてますかね。そうだね。だけどこうね、トントン拍子に夢が叶っていくっていう中で、本当大谷選手のモチベーションは次どこに向かうんだろうっていうのがね。いや本当にどこに向かえばいいのかなっていうようなね、うん、まあそんな感じはするけども、ね、まあだけど本当にね、夢を叶えるって相当なパワーがいると思うし、 や、 本当にやっぱこう節制とかね、まあそういうことが多分いると思うんだよね、うん、でロサンゼルスドジャースのチームメイトを見てると、やっぱなんかこう野球を一生懸命やるというか、やっぱ見る機会が多かったからさ、うん、なんか本当に一生懸命やるチームだなっていうようなね、うん、でみんなが同じ方向を向いてる、うん、大谷と一緒にね、うん、ワールドチャンピオンになるんだという、うん、もう開幕スタートの時点から、まあ言えばもう開幕の初日から、うん、なんかそういう風な感じを受けるしね、うん、まあ春先キャンプに行ったけども、はい、ドジャースの ね、うん、だけどやっぱその時からやっぱ目標は一つに、うん、まあ、選手たちが動いてたんだなと思うと、うん、本当に心よりね、まあ、お祝いを申し上げますよ、本当に ね、 ね、素晴らしいチームに大谷が入ったし、うん、山本も含めて ね、 ね、うん、で最後にもう本当に素晴らしい仲間たちと、うん、歓喜の輪に入れたっていうことをね、本当に我々も見てて感動しました。本当 ね、 ね、まあ、5点リードされた展開をひっくり返しての4年ぶり8度目のワールドチャンピオンということで ね、まあ、そうだね、まあドジャースは
大盛り上がりでしょう、ね、いやまあそれはそうだね、この試合展開という、うん、でもやっぱ目標としてて、うん、球団挙げて全員がその目標に向かってやってたということで、うん、まあそれを叶えられたということはね、まあ、球団としても大きな自信にもなるだろうし、うん、まあ、大谷山本とかね、うん、まあ、そういう選手たちも大きな自信を得たと思うよ ね。だからまあこれからのね、また大きな飛躍に期待をします。はい、もう日本人選手も ね、この中に入れてたっていうのが本当に嬉しいですよ ね。はい、おめでとうございました。ありがとうございました。